はい、こんにちは、勝又です。本日4月25日はウルトラレジェンド5弾ということで、原始グラードンと原始カイオーガ、そして今ここに出てますけどウルトラビーストで、あとデオキシスもいるということで、デオキシスは俺めっちゃ好き、本当にやっていきましょう。まずはね、最新弾にグレードアップ。前回ね、視聴者さんの力のおかげでなんとこれとバルキアを手に入れることができました。またお手紙がね、たくさん届いてましたので、また読んでね、やっていきたいと思います。はい、更新完了。早いね。バトルは5月30日5月30日ということです。あと1ヶ月後ぐらいだね。メモに入れとこう。はい、お、デオキシスコースその1。この多分形態が違うんでしょうね、その2とかは。すげえ。いやー欲しいわ。お、いいね、いっぱいいるね。そして原始回帰海王がグラードコース、いいね。この2つですね。まずは最初こちらやっていきましょう。海王がグラードコース動物チャンスガオレメダルを。お、カイリキーですね。高木やった。さあ1戦目からってこと結構ありますからね。お、サナギラス、エレム、いい2人ですね。やっていきましょう。まあいつものように。あ、でもちょっとあれですね、月光がね、効果抜群ですね。あ、しかも攻撃と特攻アップしてるから倒しやすい。で、今日同時発売でサンダー、ファイヤー、フリーザーセットみたいなのもお店で発売してるみたいです。うわ、強っ。あ、ナイス、それはナイス。いや、これは400はきついですね。電気タイプなんでピカチュウがやられる恐れは多分ないですね、これは。 OK OK OK、 上手。電撃か、よかった。まあ使っちゃいましょう。これはもう使って倒して気合貯めていきましょうね。やっぱね、僕のこの26歳世代はやっぱルビー、サファイア、エメラルド一番ハマったと思います。まあ金銀もやりましたけど、でもやっぱりね、ルビー、サファだと思うんだよね。だからカイオーガ、グラードとかすごい好きです。すごい、マスターボールに囲まれたモンスターボール。多分これ持ってないと思うので、サナギラスは払い出して気合貯めましょう。お、交換チャンス、早いね。エレブもグレード4になるんだ。
さあ交換チャンス、いきなりなんか神回、あなたレバーで選んでボタンで大丈夫です。お叫びを上げて600いくかな、頑張ればって、あ無理だね、無理だわ、これが限界です。もう出てきてもおかしくない。あれいないな、いないわ、うわー残念、まあ倒しましょう。1枚多く使えるようになったぞ。 HP 回復、バトルスタート、ボールレバーで応援ボタンを押します。まあこれも月光河で、体力なくなるまで気合を貯めつつ、え何それ、ちょっと待って、やんないやんない、やんない、これちょっと今気合が貯めたいので、あれやったら多分倒しちゃうので、これまた違う動画でやりましょう。あれみたいなと思う、多分あのゼラオラルーレットみたいな、一回多分キャンセルすると多分この回、このこれとこの次は多分出てこないと思うんだよね。すげえびっくりした。ちょっと事前情報全く見てないので、今回なんか内容が変わってるっていうのもほとんど分かってないですね。さあ多分これ入れ替えが必要ですね。コンボボーナス、マルセウスは完全に出したくて出しました。やられると知ってながら、うわそれはマジ、サプライズ、うわっ危ねえ、すえ50の急所はやべえ、もうこれで600たまるんで赤い数字を狙いました。ナイスですね。いや強いな。攻撃ルーレット、赤い数字を狙え、攻撃ルーレット、 OK です。アルセウス、多分これで倒したと思われます。当たればって感じかな。よし、頼むよ。これも持ってないのでやっぱ欲しいところですね。今日はモンスターボール率が高いですね。うわー残念、さすがに出るっしょ。お見事、オーケストラレベルだ。周りのポケモンがお叫びを聞いてるんだ。え？いないの？100円を入れると
バトルを続け、最後にもラストチャンス、タイミングスタート。いないって。ポケモンを使うと、ほうほうほう、すごい100円を入れると、やる。じゃあ次でね、ミュウツールーレットやっていきましょうね。ガオレパス、絶対にガオレパスを動かさないでね。それではまた明日。